今日からグリーンコミュニケーションご案内役松岡千鶴です。この番組は京都の屋根を支える小さな会社ストロベリーセブン、宇宙船地球号を未来の子どもたちに伝える株式会社近藤電業社、人と人心が通う環境を作る厚生会武田病院のご協力でお伝えいたします。今日からグリーンコミュニケーション、この番組では環境、平和、芸術、健康、食の問題などを取り上げ、地球に優しい生活スタイルを提案します。さあ、もう1月も後半に入りました。寒い毎日が続いていますと言いたいところなんですが、今日生放送でお届けしてるんですけども、比較的暖かくてコート脱いでも大丈夫かなっていう、そういう気温です。ラジオをお聞きの皆様、いかがお過ごしでしょうか。風邪ひいてらっしゃいませんでしょうか。昨日携帯に防災情報でインフルエンザ注意報かなんか入ってましたですね。気をつけてください。さあ、今回は可愛くポップに、早々10年そしてこれから、そんなテーマでお届けします。さあ、こういう方にお越しいただきました。早々代表そしてプロデューサーでいらっしゃる若林武さんです。若林さんは今は京都造形大学准教授、名古屋芸術大学特別客員教授でもいらっしゃいます。若林さん、こんにちは。こんにちは。はい、普段からラジオカフェ、そして私もお世話になっております。はい、お返事してください。ちゃんとこちらこそなんか言うたらなそうでしたねありがとうございます。いえいえとかなんか言ってください。なんか他のこと考えてたんですよ今すいません。そうですか。はい、はい、ダメですよ、集中してください。はい、わかりました。はい、さあ、そうそうというのは、SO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  と、SOU ですね、はい、と書いてそうそうなんですが、なんと2013年春、去年の春に10周年迎えられたそうですね。そうなんです、ちょうど10周年ですね。そうですか。はい、私どもの京都三条ラジオカフェも3月10周年迎えたんですが、そうなんですか。そうなんですよ、さっき聞きましたということはお誕生月が一緒っていうことなんでしょうか。曹操ができたのは一体いつなんでしょう。3月8日です。さっき言うたでみたいな顔するのにちょっとやめてくださいそうですか。ラジオカフェは3月31日なんですけども、まあ、10周年 ありがとうございます。こちらこそ。はい、さあ、ですね、若林さんは実は初めて来ていただいたわけではありませんでして、はい、若林さんがこの曹操を多分始められて間がなかったんじゃないかなと思う時で、京都新聞にこの直旅のこのポップなデザインの直旅を若い男性がこう見せて売り出したとですね、ニューヨークでもそういう展示会をしたっていう風な新聞記事だったと思うんですけども、はい、ということはいつ頃だったんでしょう。10年前ですよもう10年前に10年前です。そのようなニューヨーク、9年ですね。9年ですわ。曹操ができて1年後ぐらいなんですか。はい、そうですか。1年は経ってないんですけど、はい、まあ、曹操のお店を、はい、春にやって秋ぐらいに10月ですね。そうです、そうです。そういえば、はい、10月に直旅を出したんです。はい、ニューヨークとそれから東京と京都で展示会されてということで、はい、そうするとこの10年経ってどうでしょうか。このまず大学で教えていらっしゃるっていうのも結構驚きなんですけども驚きですよ、僕もそうですか。僕大学行ってないのになんで教えてんやろみたいなねいや、どういうことを教えてらっしゃるんでしょう。そうですね、まあ、デザイン的なこととかそういうことは実は全然言ってないですね。あ、そうなんですか。はい、へ、まあ、だから朝教室入ったら挨拶せえとか、はい、お寝るなとかそういうことですね。大学生ってね、まあちょっと結構だらけてるんですよね。私も大学に授業に講義に行ったことあるんです、うん、寝ますよね。こんな寝てたらね、いやいいんですよ、いいんですけど、どうせ親がね高い授業料払って、はい、息子が
息子か娘か知りませんけど大学で寝てたらそれはがっかりくると思うんですよ。それやったらもうちょっと起きてちゃんと勉強せんでもいいけど、まあね、あの授業聞くとか、はい、なんかそういう、まあ、そういう態度をねちゃんとすることが学生にもまあ大事 でもこっちもまあ点数つけたりいろいろしますよね。で教えてあげたいな、まあ、なんかあったら案内してあげたい、まあ、紹介してあげたいなとかあるじゃないですか先生側にも、まあ、そういうようなことを恩恵を受けられるためにも、まあ、ちゃんと授業に出るとか起きてやるとかそういうことが大事なんじゃないかな。起きてやってそれは当たり前っていう感じなんですけど、そうそうでも、まあうん、やっぱりちょっと芸術系の大学なのかどうかわからないですけど、まあ、僕からしたらちょっとやっぱりぬるいなみたいなところがあって、あ世代なのかもしれませんよ、はい、そういうのはしっかりやりましょうっていうことの方が僕はなんか集中して言うているような気しますね。あそうですか、はい、まあ、そういう、生き方とか、うん、あの姿勢とかそういうことでしょうか ね人としてね、はい、まあ、そういう、まあ、人としてとか、まあ、礼儀作法みたいな最低限守る社会人になる前に、はい、そういうのなかったら会社の人とみんな迷惑するじゃないですか。本当です、ね、こんなルーズなの来たとか言われたらね、はい、これじゃ飽きませんよみたいなことを、はい、まあ、言ってる気がしますね。あそうですか。それはこうなかなかそういうことを口にして教えてくださる先生ってあんまりいないんじゃないですか。意外とそうでしょうね、まあ、当たり前、ある意味当たり前なんですけど、うそういうことを強いやって、うん、むしろそういうのから外れてきた人が先生になってるパターンが多いからちゃいますなんかありがとうございますいやいやはい、まあ若林さんが今や大学で教えておられるというそういうお話も伺いましたが、あのですね、若林さんこの草草ができてこういうブランドができて10年ということで、この本私先日読ませていただいたんですけども、これは10年を機に作られた本なんでしょうか。伝統の続きをデザインする草草の仕事、はい、若林武ということで、はい、たまたまです。たまたまですか、まあ、たまたまその、はい、出してみないかと、はい、そういうお話いただいた時に、まあ、ちょうど10周年やなっていうのが重なっただけなんですけどね。あそうですか、はい、はい、若林さんを見るときに、はい、やっぱり早々にどんなものが売ってるかとか、それからこうたまにお話しする時の、お話しぶりでこういう人かなっていう、こう想像はしてたんですけども、はい、この本を拝見して、あこういう考え方の方だったんだということが、あのすごくこう面白く、そしてためになるっていうか、あの、まあ、トイレでも呼んでとかいうあのそういうふうにおっしゃったんですけども、やっぱりそうじゃなくて、やっぱり言いたいことがいっぱいこう詰まってる本じゃないかなっていうふうに思ったんですが、ああ、そうですか。どうでしょうか。いや、まあ、それ読み手の感性が優れてるからじゃないですか、はい、上げても読まへん人いっぱいいると思うんでね。あそうなんですか。私 1.5 回読んだんです。あそうですか。それはこう読んでやっぱりあ肝心なとこを忘れてしまうっていうことがあるんで、んそれを確認するために2回はなかなか難しいんですけど、1.5 回読みました。あそうですか。それはもうありがとうございます。あそうですか。貴重なお時間を割いていただいていやいや、それでこう曹操は今はこう10年経ってどういうこう、ブランドとして展開してらっしゃるんでしょう。まあ、どういうブランドとして展開しているとか僕はあんま意識ないんですけどね、はい、まあ、なんとなくアパレルよりでちょっとお茶も出したりとか、はい、まあ、他社とコラボしたりとか、あ、まあ、そんな感じじゃないですかね。あそうですか。なんかこう何かが確立しているとかは全然思わないですね。そうですか。こういうことをものを作ったら人が喜んでくれるんじゃないかなっていう、やっぱり そうですね、そういう思いの積み重ねっていう感じでしょうか ね、はい、僕が何か絶対これを作りたいっていうのはあんまりないですね。あそうですか。でも、まあ、直旅とかこれはうちが作るべきなんやろうなみたいな、うん、いっぱいいろんな人が作ってあったらもう作らんでもいいと思うんですけど、うん、はい、まあ、今はそういう状況ではないじゃないですか、ええ、だから、まあ、じゃあうちがもうちょっとこう表現していって、はい、で売っていって、まあ、市民権を得たらね、何年後かに、あこれでもう直旅っていうのはまあ普通に一般人が履いてるとか、そういう状況になったらまあ別にもうやらんでもいいかなとか思いますけどね。やっぱりその直旅の良さをもっと知ってほしいなっていう、うーん、
まあそうですね、今は知ってる人なんてほんまにね 1% もいないと思いますし、はい、1% って100人に1人ですよ ねそれはもう全然全然履いてる人もいませんわ。そんな京都の街中歩いてまして、やっぱり、身近には履いてる人は知ってるんですけども、歩いててすれ違いたいというふうに時々思うんですけども、そうですか。やっぱり確率としてはそんなにはやっぱりまだおられないですかね。全然だと思いますよ。あ、そうですか、はい。まあ、コンバースみたいにね、はい、みんなが履くようなことになったらね、それはまた面白いですけどね。本当ですね。競い合えるぐらいの何かっていうのも、それはそれで、そしたらちゃんとね、ちゃんとした形で外国にもこうあれじゃないですか、日本の履物としてもっともっとちゃんと輸出できるような気がしますけどね、はい。あ、そうですか。アメリカにはコンバースがあるけど、日本にはね地下足袋があって、あ、そっちの方がもっと文化的でね、機能性もあって、はい、すごくいいもんやみたいな感じでもう戦えるようになったら面白いですけど ね今は全然そんなことないですから。あ、そうですか、はい。9年、まあ約10年前に、ニューヨークで初めてその直旅、はい、日本製の直旅の展示会をされた時に、はい、これはクールだっていう、こうなんか買っていってくれたっていう、話もここに書いて、はい、本に書いてありましたけども、はい、やっぱりそうい こう評価っていうのは持続っていうのはどうなんでしょう。どういうことですか。ニューヨークで、はい、直旅がえらい人気とか、この売ってる店があるんやとか、なんかそういう市民権みたいな感じのものはニューヨークでですか。はい、まあいつかはね、はい、なると思いますよ。あ、そうですか。これは時間の問題やと思うんですけど、何かきっかけがね、うん、はい、いるんじゃないかなと思いますけどね。あ、なるほどね、はい。まあそうですね、いろんなスニーカーが入っていく中で直旅だけが入らない理由ってないと思いますし、本当ですね、独特なデザインでじゃないですか、はい。だからまあかといってその他の国にはどこにもないんで、本当ですね、日本の、はい、100人に1人がっていうか、その世界に100人に1人入ったらもうすごいことになってしまってね、はい、もう大変なことになると売れすぎてそう、でもそれも不可能じゃないと思うんですね、はい。だからまあそうなるきっかけ作りじゃないですかね、僕らが生きてる間にできるのは。あ、そうですか、はい、そう思いますけどね、はい。この本を読んで一番そうなんだと思ったのが、はい、若林さんが、はい、紳士服の仕立ての勉強をまずこう、はい、ここ出られて東京に行って、みんなに10人に送られて、行って何読んだ紳士服の下よう覚えてるでしょ。いってらっしゃい万歳みたいな田舎の駅みたいな、なんかそれ京都の話とは、それも今の時代とはなかなか思えない、こう、そうですね、映画みたいやなって思ったんですけど、でまた行った先がなかなか面白いって言ってはなんですが、今やもうない学校、そうですね、廃校ですね、はい、ボロボロの、はい、紳士服の仕立ての学校っていうのは今はもうないんですか、世の中には、日本には紳士服の専門学校ないですね。あ、そうですか。当時でも一軒でしたから、はい、今はもうないと思います。そうですか、はい。このモダンボーイ の若林さんがその地道に手で紳士服を縫うっていう勉強を何年されたんですか。2年です。2年ですか、はい。その姿を想像しただけですごく驚きっていうかあ、そういうこう、そうですか、土台があって、やっぱりそれも非常に大切な土台になってるんだろうなっていうふうに拝見したんですけども、やっぱりこの曹操は一朝一夕にはなってないんやなっていうふうに言ってたんですが褒めすぎですか。まあでも確かに、はい、そのもっとね、今はそうは思わないですけど、当時はやっぱりこうファッションブランドといえば昔のジャニーズみたいに何かやったらパーって売れるっていうのがやっぱり成功事例として多かったですね、はい。デビューして10年後に売れるなんていうんじゃなくて、やっぱりデビューしてなんか雑誌に載ったりしながら、まあ、1、2年後にはちょっと割とこう売れてるブランドに成長するみたいなパターンは多かったですよ、はい。まあ、ジャニーズだってね、こう
デビューしたらすぐヒットチャートになってたじゃないですか、昔は、はいはい、でも最近あんまりならないじゃないですか、5、6年してから売れるとか、あちょっと様子見の期間がすごく長いというかね、売れるまでの、はい、まあ、僕も10年こう徐々にちょっとずつちょっとずつ会社の業績が良くなってきたというか、はい、ちょっとずつちょっとずつ、まあ、お客さんが増えてきたっていう感じで、やっと、まあ、今が大きいか小さいかは別として、やっとここぐらいまでこう仕事いろいろさせてもらえるっていう感じなんですけど、まあ10年前なんかはね、ほんまにもうヘロヘロのフラフラの全然売れへんなみたいな、はい、そんな感じでしたからね、はい、なんかまあようやってきたなと思いますけどね。そうですか、今から思えば、はい、東京に初出店された時に、やっぱりそのどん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 東京に送って、本にも書いてありましたけど、売るんじゃっていう。そうなんですよ。もうそれもう面白いわと思って拝見したんですが、やっぱりそういうオーダー表が来てね、はい、2、3足とか書いてあったんですけどね、はい、24、1足とか25、2足とか書いてあったんですけど、ピー破ってポンしててボンって80足とか1回にポンポン送って、はい、黙って売れみたいな、これ売るしかないにゃっていうことで、はい、もうねじ伏せたんですけどね。あ、そうですか、はい、やっぱりそういうこう勢いをつけて何かをしなければならないという時ってあるんでしょうね。まあそうでしょうね、はい、もう今もそうですけどね、毎日全力で。ああそりゃそうでしょうね。うん、はい、まあそんな感じですよ。あんまりこう気持ちの上では、僕結構ゆっくりしてるとかいろいろ思われるかもしれないですけどね、全然そんなことないんですよ。こう威風堂々っていう言葉がありますけど、やっぱり堂々としてはるなっていうところで。そう思う、誤解なんですけどね実は、はい、あそうなんですか、はい、まあ結構こういろんなことをこう考えて頭の中割と世話しないですね。あ、はい、ラジオカフェに来られてからはちょっと世話しない感じね、携帯で写真を撮っていただきましたが、ね、はい、ほんまいろんなことやっぱ頭がこういろんなアイディアとか、うん、そういうこともそう思ってます自分で。もうほんまに風呂入ってる時でもトイレしてる時とかでも、はい、ずっと考えてるんですよ。 それがね楽しいんですけどね。あ、やっぱり歩いててなんかこう目に入ったものでこうパッと思いつくとかそういうこともあるんですか。ありますあります。そんな方が多いんじゃないですかね。あ、そうですか、はい、へえ。まあそうやったものがちょっとずつ、すぐ忘れっぽいんですけど、ちょっとずつどっかに記憶の片鱗がこう残ってて、はい、それがある時ポンと出てくるんやと思うんですよ。あ、それが本当に必要とされた時に出てくると思う。積み重なったりとか重なったりして、はい、あ、そうですか。出てきたり出てこへんかったりそうですか、はい、へえ。そしたらやっぱり街中こう見知った京都の通りを歩いていても、やっぱり別になんかないかなと思わなくても、うん、やっぱり見てるっていうことですね、うん、そうですね、まあ見てますよね。ああそうですか。なんかあんないい柄やなとか柄にならないかなとかね。確かに、この、これ、食アブソーバーというか何て言うんですか、吸音シートですね、スポンジ のそういう目で見たら、うん、確かに面白いって、ね、世の中には気づかないけど面白いもんってやっぱりいっぱいあるもんですかね、うんうん、そうだと思いますよ。目はね一応ね情報を全部キャッチしてるんですけど、それをこう意識でね、はい、意識したらそれがこう記憶になるっていうか、見えたことになるというか、意識がなかったら見たことになってないような気がするんですよね。せめて綺麗やなとか、うん、面白いなとか、うん、なんかやっぱりそういうこう感想じゃないけども、うん、何かをそう何かをこうなんか常に求めてたらねとか興味を持ってたら、はい、見えるもの見えると思うんですけど、何にも興味がないかったら見えへんっていうかね、もう忘れてしまうと思うんですよね。本当ですね。目が 2.0 でも実は心の目は見えてないということかもしれないですね。まあ、それが言い悪いは別ですけど、本当ですね、僕はまあ物を作る上では、はい、こういう性格がねプラスに働いているような気はしますね。そうですか、はいはい。まあ、そういう目をお持ち の若林さんなんですけども、はい、こうやっぱり番組進行しないだけですね。いやいやいや、ちょっとやっぱり世間話ばっかりっていう感じではなく、はい、拝見してるとやっぱりそういう こう若林さん自身が、はい、そういう神妙にならないでください、はい、やっぱり物を
本物を見る目を持っていると、どなたかがおっしゃったということが書いてありますし、はい、若林さんもそんなふうにおっしゃってると思うんですけど、やっぱりその今おっしゃったことにつながると思うんですが、はい、やっぱりこれはいけるっていう、この本の中にもいろんなシーンでこれいけるっていうことをやっぱりいろんなシーンでありましたですね。うん、そうですね、はい、それはもうそれが直感ですけどね、それがなくなったら、はい、多分終わりじゃないですかね。本当ですね、うん、何も物事進まないですね、うん、つまりこういけるって思ったものを作って仕入れるわけじゃないですか、はい、でそれをお客さんに売って、それがまあそれが売り上げになってっていうことですけど、やっぱその売れると思って何か物を作る、そういうリスクを張らないとね、ノーリスクな部分ではやっぱり売り上げも立ちませんし、いけると思わへんかったら1個だけ仕入れても飽きませんね。やっぱり100個200個いけると思うんやったらそれぐらい仕入れるから、たくさんの人にこう買っていただけるとかで、まあある程度そこそこの売り上げが立つとか、だってまあいけると思ったものはすごく僕リスク張って自分の範囲内ですけどね、やってきたつもりなんですよ、はい、だからこうそのいけると思うようなその気持ちがね鈍ったら、まあ、終わりかなって思うんですよね。ああそうですか、うん、その、いけると思う目がやっぱり若林さんの個性であり、うん、あの他にはないっていうふうに人が思ったりする部分かもしれないですね。まあどうなんでしょうね。そうですか。それとあのこのいろんな、10年以上の中でやっぱりいろんな素晴らしい人と大切な人といっぱい出会っておられるんだなっていうのを、あの、そういう人が人を呼ぶっていうか、やっぱり素晴らしい方とたくさん出会ってらっしゃいますね。そうですね。まあこれはもう結果論なんですけどね、はい、僕はその出会った時はいい人とか知らないんですよ。えほとんど分かんないですよね、いい人とか。はい、例えばその一番最初どっから書いたかちょっと忘れましたけど、はい、まあ、捜査始まるにあたっては建築家の辻村さんと出会うことをスタートとすれば、その辻村さんっていう人も、はい、まあ、多分有名、そう業界ではねやっぱ有名やったと思うんですけど、僕全然知らなかったですよ。インテリアデザイナーっていう職業も知らなかったですし、はい、何も知らんまんまいきなり行ってるんですよ、そこの事務所に。結構そういう感じですよね。いやいやいや。で、あのご自身の家をこう改築っていうか作る、そうそうです、建て替える時に、はい、知らん事務所にいきなり行ってますから、まあ、一応一本だけ電話入れて、今日今行ってもいいですかみたいな、はい、前日からアポイントとか取ってないですよ、当日に、あの場所がわからないんですけど。誰やったっていう感じですね。はい、そうです、そうです。で、はい、まあ初めましてっていうことで、うん、でたまたまその普段はいらっしゃらない方がおられたんですよね、うん、そう言うてはりましたね、はいはい、だからまあちょっと2時間ぐらい喋らせてもらって、はい、でまあ、偉い方やったらすいませんねって言って、はい、あの帽子も取らんと喋ってた気がするんですよね。そうなんですか。だからまあその会ってしばらくこうしているうちに、あ、有名な人だったやなとか、はい、そんなんがすごく多いです、脇坂さんにしても。ああ、そうですか。テキスタイルデザイナーっていう仕事も知りませんでしたからね、はい、でも会って、ああ、すごいいいなみたいな、アトリエ行って、そうです、そうです、脇坂さん の, あのデザインされたものを見て、あ、こういう仕事があるんやなとか、はい、あ、ぜひなんかできたら一緒にできたらいいなとか、はい、ポポポって思うんですけどね。ポポポと、はい、でこう、まあ会った時はそのなんかこうマリメッコで働いてるとかっていうのを聞いてたと思うんですけど、僕そのマリメッコがどんな会社ってあんまり知りませんでしたからね、そもそも、はい、北欧も行ったことないですし、はい、まあ、そんなに興味もないし、はい、だからまあまあでも紹介してもらったから会ったみたいな感じでスタートしてるんですけどね、ええ、ああそうですか、はい、うん、だからまあそのなんか企画してこっちが、ええ、あの人に会いたいから何かしようとかっていうのは全くないんですよね、はい、出会い頭みたいな、あそんなのの積み重ね、紹介してもらったから会うみたいな、はい、そういうのの連続ですよ。そうですか。今もそうですし。ああ、そうなんですか。まあそういう自然体でやってらっしゃるっていうのは本当によく伝わってくるんですけども、あの驚いたのはその、国産の直旅の
メーカーの唯一のメーカーである高砂産業でしたっけ、はいはい、その加古会長、はいはい、に会いに行かれた時に遅刻したっていう。あ、そうなんですよ、はい、もう困りますね。そうなんですよ、はい、もともとそんなにね、まあ、多分聞いてあらへんから言いますけどね、はい、愛想のいい人でもないんですよ。聞いてます。よろしくないです。愛想のいい人でもないんですよ、はい、まあ、そういう人多いんですけど、はい、すっごい愛想悪かったんですよね。遅刻しとくのみたいな、なんかそんな感じでね、はい、やばいなって険悪なムードやったんで、やばいと思いながらのスタートやったんですよ。そうですか、はい、まあまあでもね、仕方ないですね。自分のやったことですし、そうです、遅刻もその日だけじゃない、はい、まあ大概遅刻するんですよ。そうなんですか、はい、だからまあ仕方ないなと思いながら、まあなんとかスタートして、はい、まあ何年かして関係を作っていったみたいな、そんな感じですね。そうですか、はい、まあいろんなそういう、こうこれまでに若林さんがその自然体で生きてこられたことがこう書かれてるんですけども、こういう話しているうちに残り時間がもう3分になって。あ、そうですか。びっくりしました。いえいえ、はい、まあ、そういう若林さんなんですが、これから、まず曹操はどんなこういうことをこれからもしていきたいのか、これからはしていきたいのか、なんかそういう、こうちょっとまとめに入りますけども、まあ、目の前に来た仕事をやるだけですね、はい、今もこれからも。だから、まあこんな仕事できますかねみたいなとか、まあ、例えばコラボレーションでも何でもいいんですけど、そういう仕事が来たらそれをやる。で、まあ、新しく思いついた商品ができたらそれを一回出してみて、まあ、売れるかどうかテストしてみるみたいな、まあ、そういうような繰り返しで、まあ、やっていけたらいいなと思うんですけどね。そうですか。こう仕事は、まあ、選ばないっていう言葉で書いてあったかどうかちょっと自信ないんですが、どんなことでもやりますっていう、何でもやりますって書いてあったのかな、うん、やっぱりそういう、まあ、腰の軽さというか身の軽さというか、うん、フットワークの良さというか、そんな感じなんですかね。そうですね、まあ、そんな変な仕事っていうかね、はい、その儲かる儲からへんはもう尺度じゃないんですけど、まあ、文化的なことができたらいいなと思うんです、はい、あとは、まあ、なんか世の中のためになるようなことの方がいいなっていうのはありますね。ああ、そうですか、はい、これ短い時間の中で伊勢もめんでしたっけ、はいはい、その魅力の話もできずに終わりそうなんですけどもすみません。やっぱりそれを守っておられる素晴らしい方がおられて、やっぱりそれを守ろうとするやっぱり若林さんがいてというところで、やっぱりその日本って本当に江戸時代のこの羽裏の柄なんかを見ても、うんうんうん、すごいですよね、うん、そうですね、はい、そう思います。そうですか、はい、やっぱりそういうものをやっぱ伝えていこうという、やっぱりそういう思い、ね、昔からあるもののいいものをね、僕らなりにちょっと伝えていけたら、はい、まあ、それで十分かなと思ってるんですけど、そんな大層なことしようと思ってないんですけどね。そうですか、はい、ただ本当にこう書いてらっしゃるように、日本のいろんな私たちが学校で習ったような関つばめの幼少期とか、うんうんうん、今治のタオルとか、うん、今治タオルはちょっと復活しつつありますけども、うんうん、素晴らしいものが本当にこう廃れそうになってるってたくさんありますね、うんうん、そうですね、はい、わかりました、はいはい、若林さん、はい、旅館もしたいっていう話、そうですね、また今度来られた時伺います。呼んでください、また。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。